は
拾うからどいて。ひさくん、スリッパどこ行ったの？いいね、大丈夫。ひさくん、すごい日でしょ。今日強いんだね、日が。マシュマロ。マシュマロやりたい？マシュマロ持ってこよう。ちゃんと閉めてね。パパ、もっとちっちゃい火。ちっちゃい火の方がいいそうだね。ちっちゃい火。まだ残す。なんだ、マシュマロか。マシュマロ、最初ひさく。パパ、最初ひさく。ありがとう。今すぐにできるでしょ。これでいいかな。パパ、これね。もうちょっとね。もうこれでいいかな。まだまだ。もうどんどんやったでしょ。もういっぱいやったよ。やった？これでいいかな。すごい火だね。これはどう？もうちょっとだね。これでいいかな。ちょっと貸して。見てて、パパ。
なんか頑張ってきたよ。そうか。虫がすごいんだね。これがどうして曲がらないの？このぐらいでいいじゃないの？このぐらい？ちょっと待って。ほら溶けないね。水で触って食べてよ、ちゃんと。雲の子だね。チョコビー。チョコビーおいしそう。なんかエビなんだみたいなぐねぐね。なんかゆで玉みたい。ゆで玉。ゆで玉。ゆで玉。パパ、そのネジついてるでしょ？あの木。なんで木ついてるネジあるの？あ、取れた。うん、大丈夫大丈夫。火が強くてもう死んじゃったみたい、この木。落ちちゃった。座って、下君座って。もう一個食べたい。もう一個食べたい？ちょっと待って。こっちもあるの？今日マシュマロ好きだからいいね。これはマシュマロちっちゃいな、なんか。あ、それいいね。パパ、なんで？ちっちゃいけど、これでやろう。
もうちょっとだね。ラジラ溶けちゃうな。これは？もうちょっとだよね。これは？まだだよ。茶色くなったらだよ。じゃあこれぶつからないでね、こっちに。いいよ。あ、熱い。魚の耳が溶けちゃう。やってみるか？大丈夫、大丈夫。さっき食べたから。元気。ぶつからないでね。なんか茶色いかな。まだやってみるか？黒とは茶色に見えないんだよ。これでいいかな。まだだよ。まだだよ。これでいいかな。もうちょっとだね。もうちょっとこのぐらい。これやってみるか。ゆで玉。ゆで玉。ゆでいい。ゆで玉のままとのらいました。ゆで玉このくらいでもいい？ゆで玉？ゆで玉このくらいでいい？いいよ。ゆで玉割れたらどうしよう。キー持ってるからね。2個つけるか？2個？2個。2個は？おりゃ。なんか怖。2個つけたね。これは何だ？パパタクシーで大好きなんだね。なんかどんなパパ、マシュマロ食べたいよ、もうか。なんか2個つけたくない。なんか1個。なんかパパこういう風だって、すごい。マシュマロだけ食べてみる？
焼いて。何？マシュマロを焼いて、うん。でそのまま食べても美味しいよ。はい。ありがとう。ありがとう、フレーム。埋めていく。フレーム。ベベベ。マシュマロバンバン。暑かった？暑いな。なんか暑い。これでいいみたいかな。もうちょっとじゃん。これでいいかな。これで食べてみるか？美味しい？これ1個で一気で食べたの？パパ、パパの2個で焼いて、それでクッキーとチョコ入れないままで、ね、2つでね、2個で一気で食べたの？じゃあ次、チョコ2個やりたいな、2個。タコが子供だから1個もしないよ。はい。じゃあ、チョコ1個にします。1個つけてあげるか？タコ自分でつけてみるよ。うん。じゃあこの中から1個取って。最初にこれでいいかな。いいよ。なんか最初ぐにゃぐにゃになってるね。ちょっと待って。いや、危ないから。ほら。こうやってやるかあ、1個火落ちたよ。ら。さあ。これでいいかな。もうちょっとじゃないかな。危ないから、これね。あ、もうちょっと。これでいいかな。食べる？シワシワになったら食べていいよ。シワシワ？うん、シワシワになる。これでいいかな。シワシワだ、食べれるよ。じゃあね、こういうふうに食べる。これはうまい。これはうまいね。次はクッキーとチョコで合わせて食べよう。うん、いいよ。ね。じゃあ、さっきもクッキーと合わせて食べてね、次。これでいいよ。俺のやつは溶けないんだ。シュワシュワかな。そうだね。シュワシュワだかな。これかな。まだよ。なんで？まだよ。はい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 。これは？これやってみようか。ゆうでたまたまゆうでたまたまゆうでたまたまゆうでたまらない。おいしいおいしいおいしい。なんかあんまりできなかったよ。何？あんまり溶けてなかっ何？た。あんまり溶けてなかったよ。ほら。ほら。パパ、こんな。なんだ、硬くなっちゃった。なんか穴開いてたやつだろ。なんだ。パパちょっと穴開いてんだよね。
溶けすぎ。うん、それがね。なんか食べれなそうパパに。じゃあゆで玉。ゆで玉。下もうおしまいにしよっか。もうおしまいにしよっか。だってもうなんか食べ過ぎだもん。マシュマロだけ食べよう。焼いて食べたら？焼いて食べよう。焼いて食べよう。マシュマロ。うん。パパ、猫じゃダメだよ。これでしょ。これかな。こういう風かな。これか。これでいいかな。パパ、これでいいかな。もうちょっと。これでいいか。もうちょっと。もうちょっと。触ってみて。もうちょっとね。ここは10数えて10。1、2、3、4、5。1、もうちょっと下。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。もういいよ。なんか食べな。危ないからこれダメだよ。あとね、最後でおしまいにしよう。最後のしまいにしよう。あと1個食べた。あとで飲めよう。もういいよ。あ、溶けすぎちゃった。もういいよ。ふーってやって。
まだ暑い？パパもうない。うん。ちょっと待ってて、まだ閉めてて。